怖。どうやら床が崩壊してここへ落とされたらしい。単にまっすぐ落ちただけじゃないようで、声も届かない。あ、ずいぶんと高いな。怪我は大丈夫みたいだ。僕もだ。目を覚ましたらここにいたが、なぜ無事だったのかはわからない。俺たち運が良かったんだな。それじゃあみんなを探しに行かないと。君が気を失っている間に少し調べたんだが、どうもガレ今は皆が助けに来るのを待つ方がいいだろう。君のセイだ。セイ・ケースリング。セイか。帝国の偉い人なのに年は俺とあまり変わらなさそうに見える。すごいな。ケースリング家は帝国でも大きな家の一つだ。それだけさ。僕の力じゃない。それより君はどうして諸国連合の軍に。軍って警備隊？生まれ故郷の村を出てね。それで何かできるかと思って警備隊に入ったんだ。何かできるか？ああ、まあ人助けになるのかなと思って。リーンにはよくお兄ちゃんはおせっかいだなんて言われてたんだけど、それって悪いことなのかなって、それを確かめたくて。おせっかいが悪いことか確かめる。あ、やっぱり言わなきゃよかった。いや、悪いことじゃないと思う。それが自分の信じることになるなら自信にも力にもなるだろう。でも君は警備隊を辞めて村に戻るべきだ。妹さんのためにも。どういう意味だ？今回のレンズの知らせを聞いた時に予感があったんだ。そしてさっき見た原初のレンズ、あの輝きを見た時に、これから大きな戦いが起こるかもしれない。帝国と諸国連合の間で大きな戦争に。なんで急にそんな。帝国と連合は仲良くなったって。だからこの遺跡を探すのも共同で。この作戦を主導したオルドリック公爵という男は魔導レンズの輝きに魅入られている。レンズを手に入れるためあらゆる方法を取ったんだ。軍を動かし諸国連合とも話をつけた。その情熱に恐れを感じている。例えば帝国のレンズを制御する技術、それもまた戦いのための武器として使えるか、そういう考えをする男だ。原初の魔導レンズもそうさ。大きな力の前で常に正しくあり続けられる人は少ない。もしその恐れが当たっていて戦争になったら君はどうするんだい？僕はケースリング家の人間で軍人だ。答えは決まっている。仮名を汚すわけにはいかない。それは僕の気持ちよりも大切なことのはずだ。そうか。じゃあ俺はその時は。何の音だ？あそこ
光が。瓦礫が。でもさっきは全く。わからない。でも脱出できるかもしれない。行ってみよう。ノア。ああ、わかる。敵だ。構えろ。剣の力を。これで。これぐらいなら問題ない。合流できるまでは二人だ。慎重になった方が良さそうだな。セイ、敵だ。構えろ。セイ、すまないノア。これぐらいなら問題ない。助かったよノア。でも身を挺してまで僕をかばうのは少しおせっかいかな。ひどいな。ここから上へ戻れそうだ。急ごう。みんな心配してるだろうからな。君は仲間を信じているんだな。ああ、今日会ったばかりだけどね。でも絶対そうだ。え？君らしい。でもあの女の人、ヒルディさんだって心配してるだろ。彼女はどうかな。だが急いだ方がいいのは確かだろう。行こうノア。ノア、実は考えたことがあるんだ。なんだ、セイ。二人のタイミングを合わせて攻撃すれば効果は高まるはずだ。君の攻撃に僕がルーンのタイミングを合わせる。できるか？ああ、大丈夫さ、多分ね。それで。ああ、早速それを試す機会が来たみたいだ。構えろ。やるぞ、セイ。任せろ。今だ。ルーンの力を食らえ。こんなもんさ。得るものがあった。
うまくいったな、ノア。ああ、うまくいくと思ってたよ。なぜだい？俺は君がタイミングを合わせてくれるって信じるだけでよかったからな。簡単なことさ。信じるだけだから簡単？なるほどね。よし、これでいいだろう。行こう。大丈夫か？よし、開いた。ここは最初の。でも光が。あれは原初の魔導レンズが起動している。そうなのかな。やっぱり。ノア、何か変だ。気をつけろ。で、僕らだけじゃ相手にならない。俺が時間を稼ぐ。セリ、君は逃げろ。バカを言うな。僕はこの任務の指揮官だ。その役目は僕のものだ。そんなの、君にはやることがあるんだろう、セリ。それは君だって。まだ構えろ、少年たち。え、はい、皆さん。撤退命令はちょっとばかり気が早いぜ。注意だ。注意、大丈夫ですか？やあ、新人くんに、そっちの金髪くん。ピンチに現れるヒーロー。ヒロイン？とにかくそれだよ。安心したまえ。さあ行くぞ。化け物が人の力を見せてやるさ。よし、反撃だ。ステイ。ああ、ノア。
片付いたな。強くなった。やったぞ。しかしこのデカブツは何？おそらくはルーンゴーレムです。ねえこれなんかすごいよ。光ってるよ。でかいよ。目的の原初の魔導レンズというやつか。もしこれを宿したら、いや、目的は達成しました。うん、最高の結果になったよ。ああ、みんなの力で勝ち取った成果だ。ああ。この発見が僕たちの